皆さんお久しぶりです。しばらく動画投稿してなかったですが、久しぶりに動画投稿をしていこうと思います。自分のペースで気ままに投稿していこうと思うので、よろしくお願いします。そんな復活1本目の動画は、ベイブレードは作りません。というのも、動画投稿を休止していた理由にベイブレードに飽きたっていうのがありまして、今回は別のものを作っていこうと思います。ということで今回は、たまごっちに登場する豆っちの稼働するフィギュアを作っていこうと思います。なぜ豆っちかと言いますと、見た目が可愛くて、IQ が250もあるっていうギャップが好きだからです。ちなみに、たまごっちの新作ゲームはやったことがありません。では早速作っていきましょう。Huh?